名物の急坂は各馬の底力が試されます。中京記念16頭スタートを切りました。なかなかいいスタートを切ったようでありますが、先行グループからまず見てまいりましょう。花を切ったのはアナゴさん、2番シュリが追いかけます。それから9番オーアマゾン、セルバーグがその後ろ、外から1頭、10番ウィングレイテスト、ルージュスキリア、内を通ってアドマイアビルモ、ミッキーブリランテ、そしてそのうちに12番ダノンスコーピオン、それからレジャール、そしてその後ろから5番ワールドウィングズ、それから離されましてディビーナ。まもなく第3コーナーに差し掛かります。1番内から1番バリアベンテでやります。そしてその外に14番カイザーミノル、内を通ってスルスルと名将シンタケが上がっていきました。サブライムアンセム、徐々に差を詰めます。さあ最終コーナーを回ってぐーんと広がった。ルージュスティリアは3番手といったあたり、先頭国分とアナゴさん、ダノンスコーピオンが差を詰めてきた。2番手にルージュスティリア、かわす体勢、かわすかかわすか、ルージュスティリアが先頭に立った。名将新竹懸命に追う。このまま粘れるか。ルージュスティリア頑張る頑張る。川田とルージュスティリア、ダノンスコーピオンかルージュスティリアか、ほとんど同時。16番、2着、12番、3着、11番以上のように確定しました。名物のハンデ戦、軽量馬が波乱を呼ぶか、ハンデ頭が力を示すか注目です。スタートを切りました。16頭まずまずのスタートかと思います。さあ先行するのは何か。ウィングレイテストが上がってまいりました。そのうち2番シュリー、アナゴさん、外から行こうというところ、アドマイアビルゴ、それからもう一頭6番セルバーグ、そして1番人気のルージュスキリア、うまくいっているんではないでしょうか。そしてその後ろから9番オーアマゾン、差が開いてダノンスコーピオン、外から1頭ミッキーブリランテ、5番ワールドウィングズ、13番レジャール、1番黒い馬体バリアベンテでやります。さあ第3コーナーに差し掛かります。その後ろでやりましょうか。名将シンタケ、そしてその外に8番サブライムアンセム、カイザーミノル、そのうちにエビーナ。順位が入れ替わっておりまして、先頭はアナゴソンであります。さあ中京競馬場のスタンドから大歓声が上がります。先頭アナゴさん、もう完全に足が止まった。ルージュスティリア懸命に追う。間から10番ウィングレイテスト、先頭行くアナゴさん、いっぱいになった。さあこの辺りでかわしたかわした、先頭川田とルージュスティリア、3番手にウィングレイテスト、メジャール懸命に追う。これは阪神レースになりました。ダノンスコーピオン、ルージュスティリア、馬体があったところがゴール板。12番、2着、16番、3着、当番以上のように確定しました。さあ、16頭のゲートインが完了しました。体制完了。スタートを切りました。16頭、なかなかいいスタートを切ったようでありますが、さあ、先行するのは何か。9番、オーアマゾンが行く構え。アナゴさんが上がってまいりました。シュリー、その後ろでやりましょうか。10番ウィングレイテスト、内を通りまして6番セルバーグ、外を通って16番ルージュスキリア、それから3番アドマイアビルゴ、ダノンスコーピオン、ミッキーボリランテがその後ろ、レジャール、そのうちからは5番ワールドウィングズ、そしてその後ろからカイザーミノル、内から1頭バリアベンテ。まもなく第3コーナー、その外名将シンタケ、それからもう一頭、8番サブライムアンセム、ディビーナはしんがりから行っております。順位が入れ替わっておりまして、先頭はアナゴソンであります。それから10番ウィングレイテスト。さあ一塊になりまして第4コーナーをカーブ。ルージュスティリアは4番手といったあたり、先頭国分とアナゴさん、怖い馬が来た。11番ディビーナだ、ディビーナも追い込んできた。オーアマゾンが抜け出した。外から1頭ルージュスティリア、3番手にディビーナ、ディビーナが襲いかかる。このまま粘れるか。オーアマゾン、ディビーナ先頭、ディビーナが勝ちました。オーアマゾンが2着3着にルージュスティリア。いい感じですね。
1着11番、2着9番、3着16番以上のように確定しました。さあ、16頭のゲートインが完了しました。体制完了。中京記念16頭スタートを切りました。なかなかいいスタートを切ったようでありますが、先行するのは何か。首里先頭、そしてその後ろからアナゴさん、もう1頭オーアマゾン、6番セルバーグ、その後ろでやりましょうか。10番ウィングレイテスト、その外からはルージュスキリア、それからもう1頭3番アドマイアビルモ、15番ミッキーブリランテ、それから13番レジャール、そしてもう1頭12番ダノンスコーピオン、5番ワールドウィングズ、その後ろ3馬身くらいあって名称シンタゲ、1番プロイバタイバリアメンテ、その外8番サブライムアンセムディビーナが、その後ろそしてしんがりからカジダーミノルであります。アナゴさんがレースを引っ張るようになりました。そして2番手に首里、大歓声が上がる中京競馬場、大歓声が上がる中京競馬場、ルージュスティリアは4番手、先頭に躍り出すことができるのかどうか。先頭国分とアナゴさん、ルージュスティリア先頭に立った、内から懸命にウィングレイテスト、ディビーナが3番手、外をついてディビーナが来ている、ディビーナが2番手、このまま粘れるか。ルージュスティリア、ルージュスティリアかディビーナか、首の上げ下げ、さあこの1着が際どいぞ。勢いがありますね。1着16番、2着11番、3着当番以上のように確定しました。名物のハンデ戦、軽量馬が波乱を呼ぶか、ハンデ頭が力を示すか注目です。中京記念 1600m、 まずまずのスタートかと思います。注目の先行争いでありますが、先手を取って2番首里、そしてその外に7番アナゴさん、6番セルバーグ、3番アドマイアビルゴ、その外9番オーアマゾン、16番ルージュスキリア、それからウィングレイテスト、そしてその後ろからダノンスコーピオン、それからもう1頭ワールドウィングズ、ミッキーブリランテが並んでいっています。そしてそのうちにレジャール、ちょっと離されまして8番サブライムアンセム、まもなく第3コーナーに差し掛かります。そのうちからは4番名称シンタケ、1番プロイバタイバリアベンテであります。カジダーミノルがその後ろ内を通ってスルスルとディビーナが上がっていきました。先頭は依然として首里。さあ最終コーナーを回ってぐーんと広がった青い帽子アナゴさんが先頭、懸命に手を動かして川田とルージュスティリア、ウィングレイテストが差を詰めてきた。ウィングレイテストも追い込んできた。ここで先頭に立ったオーアマゾン、頑張る頑張る坂井とオーアマゾン、捉えるか。ウィングレイテスト、ダノンスコーピオン、届くのかどうか。バリアメンテ懸命に追う、ダノンスコーピオンかウィングレイテストか、首の上げ下げ、さあこの一着は際どいぞ。いい感じですね。1着12番、2着当番、3着9番以上のように確定しました。